2年も前のことだ。私は黙示録にある闇の鷹の調査を願い出た。五度太陽が死せる時、新しき古き名の都の西に赤き湖が現れる。それはすなわち五番目の御使いが舞い降りし証し、御使いは闇の鷹なり、罪深き黒き羊たちの主にして、盲目の白き羊たちの王、世界に暗黒の時代を呼ぶ者なり、製鉄鎖騎士団を率い、闇の鷹と目される黒い剣士を追った。嘘よ、こんなものがいるはずがねえか。だから奇跡ってんだろう。この世にあらざるものを目の当たりにして、ただ恐怖で満たされて、祈りの言葉すら浮かんでこなかった。団長、どうかしたんですか？なんでもない。騎士団といえど実戦経験のない貴族の集まり、黒い剣士を相手に多くの死傷者を出し、捕獲の任は解かれる。そして新しい任務が与えられた。異端審問官護衛の際、たびたび襲撃を受けた。さて、あなた方が私を襲った理由を聞かせてもらいましょう。復讐だ！貴様は村を邪教徒の隠れ里と抜かして村人全員を焼き殺しやがった。女子供に至るまで一人残らず。確かに不幸にもそのようなことがありました。しかし拙僧は神の教義に従い、公正に判決を下したまでです。何が公正だ！俺たちはただ飢饉で寺院へのお布施を一時的に中断すると申し出ただけだ。それを一方的に。天誅だ！貴様にこそ天罰を下してやる！天誅、天誅、天誅だと抜かすか！この不心得者が！僧侶に弓引く廃教者の分際で、こともあろうに天誅だと。貴様らのような輩に、いや、この地上では我が包丁を置いて他に神の代弁者たる資格は何人たりにも許されてはおらぬわ。ファルネーゼ殿、貴兄はこの者たちにはどのような処分がふさわしいと思われますかな？僧侶殺害を企てた者には家計か車輪引き刑が課されます。ご名答！素晴らしい！さすがは栄えある製鉄鎖騎士団団長殿です。大したご見識だ。私の権限をもってこの場で簡易裁判を執り行います。判決、被告全員を車輪引きの刑に処す。異教徒に対し厳罰を下すことに疑問を感じていたことがある。ひたすらに恐怖を振りまき人心を疲弊させていると。人にとって何が救い足りえるかは分かりません。おそらくこれこそ神の御手の中なのでしょう。神、ただ神のみのために我々は行うのです。神に問うてはなりません。人として心と肉に血を流そうとも、ただひたむきに神のためにやり続ける、それが信仰というものです。部下たちが進んで家計を行う私を気味悪がっていたことは知っている。放て！よくもまあハキハキと火をくべられるもんだな。
団長殿は幼少の頃から進んで家計場で火を放ってたそうだぞ。炎を見つめていると思い出す。ゴーゴーという音が恐ろしくて扉を開けた。家々の壁に揺らめく無数の不気味な影の群れ、肉の焼ける匂い、歓声とも罵倒ともつかぬ人々の叫び。ふと誰かが松明を私に渡した。私はそれを投げ捨てた。ただ恐ろしかったのだ。不思議なことが起こった。私の投げ込んだ松明に合わせて影たちが一斉に揺らめいたのだ。分かった。私がこれを投げ込むと影はそれに合わせて踊るんだ。私は知った。夜に隠された秘密を。世界という薄皮を一枚剥がすと、そこには恐怖がうねっているのだと。そしてその恐怖から逃れる術を。彼らを率いて彼らの一部となって踊ればよいのだ。炎に当たられたのか、私は下腹部に不思議な熱を感じていた。すみません、ファルネーゼ様、体調が優れません。少しの間休ませてもらえませんか。いいだろう。だが体調管理も任務のうちだぞ。私は間違っていない。突然法王庁への帰還命令が下った。ヴァンディミオン家が手を回したものだった。告げ口したな、父上に。え、知っているぞ。お前が私の行動を逐一本家に報告していることを。私が危機として邪教徒どもを借り集め家計にかけているとでも書き送ったのだろう。父上の命か。だろうな。心配性の父上のことだ。お前も当主には逆らえまいしな。はあ。だが忘れるな、お前の主は私だ。お前は誓った、私に剣を捧げると。お前の主はこの私ただ一人だけだ。はい。憎いか、私が。ああ、憎むなんて。いい、忘れろ。私は未だ囚われていた。あの黒い剣士が現れると壊れていく。私の見知った世界が音を立てて崩れていく。恐ろしい。あのただ闇夜に怯えるだけの子供が、信仰という隠れ蓑が焼け落ちて照らし出される。アルビオに悪霊が押し寄せてくる時もそうだった。おい、ドロドロが迫ってるぜ。死にたくねえやつはそいつを拾え。松明？そっか、あいつら火を避けてる。こんなとこより塔の中に入った方がいいんじゃないのか。縄文ぶち破る相手に籠城なんつう意味がねえ。それにもうすぐ夜が明ける。ここなら胃の一番に火の光が差す。なぜこんなにも正確に、当然のように生き抜くことを口にできるのだ。なぜこの男の声はこんなにも力強く私に響く。朝までが勝負だ、生き残るぞ。あの時と同じ、まるで悪夢の中にいるようだ。これは本当に現実なのか。ファルネーゼ様、私の後ろに。神よ。祈るな。祈れば手が塞がる。てめえが握ってるそれは何だ。この圧倒的な悪霊の中に立ち退かない、ただ一つ確かなもの。
瓦礫の塔、まるで砂の城のように消えた。脆い、あっけないほどに私の寄って立っていたもの、信仰していたものとはこんなにも儚いものだったのか。信仰、いや違う、私はあの幼い日の夜の闇から逃れたい一心で、恐怖を、秩序を、威風を振るう側に紛れ身を隠してきたに過ぎない。そして時にはそれは欲望の吐け口でさえあった。私の信仰は汚れていた。しかし私を守るはずの全ての虚飾はあっけなく吹き飛ばされた。圧倒的な未知なる闇の前に私はまた、いや、おそらくずっとあの夜の中にいたのだ。出立する。生徒に戻られるのですか？私は黒い剣士を追う。私は漱石を捨てる。とうとう私はあの幼い日の闇から逃れることはなかった。そしてついに闇は形をなして私の眼前に現れたのだ。まるで怯え続けるだけの私の運命でもあるかのように、ただ一人闇の中に立つあの黒い剣士に引き連れられて、あの人こそが私の預言者なのかもしれない。